さて、ウイルスや花粉はブロックしたい、でもマスクは邪魔だなと思ってる方いらっしゃいませんか？そこで開発されたのがこのウイルスブロッカープラス。今日は私が独自のアンケートから発見した5つの事実についてお話ししますので、どうぞご覧ください。ウイルスブロッカープラス。ウイルスブロッカープラス。首から下げるんですか？何これ？何これ？湿布？一人一人わかった。ポカロン？どうやって？ウイルスをブロックする？すごい。1ヶ月も持つよ。消臭にも。これね、花粉対策も花粉もそうですよね。これを表に出しておけば除菌になるし消臭になるし。結構1メートル。1メートルいくんですよ。自分の身の回り1メートル範囲。そうね。消臭スプレーやったっていいんだよ。これやってれば。消臭スプレーいらない。これでもう守られてる。どのぐらい1メートル。1メートルすごい。じゃ3つつけてれば3名。地震で東日本の地震の被災地の人たちの就業支援もしてるから、そういう意味でも使うことによってそれを支援できてる。すごい。社会貢献もできていると。私はなんか部長がつけてて何ですかみたいな感じで、でも会社の人結構つけてて、やっぱり受験生ね、いいですね。そうですよね。やっぱり会社と家の中。家の中ですね。私は家と外しかないから家の中ですね。カバンとかに。でもいい。それもあり。そうよね。カバンの外にこうつける。そうよね。別に首から下げなくたっていいものね。いかがでしたか？このウイルスブロッカープラスは外部機関による厳しい安全検査もしっかりクリアしています。しかも使い方は簡単で、1、袋を開ける、2、取り出す、3、ストラップに取り付けて、4、首にかける。以上です。一度使ってみたいと思った方は動画の下にある申し込みフォームを確認してくださいね。では。